この噴水は待ち合わせ場所になっているってさっきジョーンズさんが。だからもしかしたらと。エマは歴史アニメシリーズの中でも最高のキャラクターの一人です。エマは上流階級の家族と恋に落ちるが認められないメイドとして描かれています。声を担当するのは1980年代初頭から活躍した注目の声優、遠間由美さんで、私にとって思い出深い場所、都内いろいろあるんですけども、そこをなんとハンディ片手に。声が成熟しているため彼女は立ち直る力と魅惑的な女性を描く役を演じることが多い。遠間由美さんの本名は中川博史美さんで、声優だけでなく作家、ナレーター、歌手としても活動されています。ここであなたが聞いたことのない遠間由美の声をいくつか調べてみましょう。今ここにこうしているのが不思議な気がします。こんなに楽しかったことは初めて。でも怖いんです。 A 国連物語エマーズエマ。空を駆け、大地をどよもし、大気を振るう雷の精霊よ、その最も大いなる力よ。アーメ神様アズールド。みゆき帽子の鉄板残してブーツの裏そがれちゃった。 SR さん。ヨルムンガンドアズチキータ。お、タダヤス。本当だ。なんだタダヤスか。もやしもんアズコウジキン。スピ。本当の名前を教える必要もありませんね。カードキャプター、サクラーズ・スピネルさん。そんなに焦んなくても、ちゃんとクリーンアム噛んでたんです。僕、アリスのこと、愛しちゃったんだな。僕の地球を守ってアズ・小林凛。私は青龍の巫女じゃない。その話はとっくに断った。宮川は友達だ。あんたは宮川が私のことなんか忘れてるって言ってたけど。不思議遊戯アズ・本郷忠。続けてジーニアス。テイルズ・オブ・シンフォニア・ザ・アニメーション・アズ・リフィル・セイジ。あの子は最初から死んでいたんです、ずっと前に。だからリナさんじゃない。いいですか、リナさんじゃないんです。スレイヤーズ・アズ・シルフィール・ネルスラーダ。デリートされなかった古いデータやデバッグを免れたバグが吹きたまり、それだけでエリアとして再構成されたでしょう。ハックサイン・アズ・ヘルバ。ドラゴンクエスト大の大冒険アズ・ゴメちゃん。彼女は以前にも多くのビデオゲームで声を出しました。ニーナ・ウィリアムズ・ウィンズ。鉄拳さん・アズ・ニーナ・ウィリアムズ。なんか強そう。リンシャオユー、ウィン。バイバイ。鉄拳ゴアズリンシャオユー。さあ、勝負。やっ、デッドオアアライブロクアズレイファン。人を殺す機械の存在など、相手の息遣いに聞こえる。スーパーロボット対戦 X アズセシリー・フェアチャイルド。今日のエピソードはここまでだと思います。遠間由美の声のキャラクターを全て網羅できないのが残念ですが、これまでのところ上位のキャラクターです。さらに遠間由美さんは EV やピチューなど数多くのポケモンキャラクターの声も担当しました。以下のコメントセクションで私たちが見逃した彼女の注目すべきキャラクターについてぜひ共有してください。遠間由美は間違いなく1980年代の最高の声優の一人です。近い将来遠間由美の声をもっと聞くことができると確信しています。ご視聴いただきありがとうございます。次のビデオでお会いしましょう。